ホセマニュエル・ロバトンは、ベネズエラのポルトゥゲサ州アカリグア出身のプロ野球選手、ウト・リョーダ。MLB のシカゴ・カブス所属。愛称はロビ。名前の、ジョゼは、一般的には、ホセと読むが、ロバトンの場合は、ホゼイが、正しく、わざわざ発音記号が表記される例の少ない、ジョゼに、法事と記されている。2002年にアマチュアフリーエージェントで、 サンディエゴ・パドレスと契約してプロ入り。2009年7月5日のロサンゼルス・ドジャース戦でメジャーデビューした。7月28日にリーフとなった。2009年7月30日にウェーバー工事を経てタンパベイレーズへ移籍した。移籍後は AA 級モンゴメリー・ビスケッツに所属した。2011年は主にトリプル A 級ダーラムブルズでプレイし打率。 289、28出塁率、410、オプス、899を記録。故障者リスト入りしたジョン・ジェイソンの代役として2年ぶりにメジャーへ昇格し、15試合に出場したが、打率は、118に終わった。2012年7月15日のボルチモア・オリオールズ戦でメジャー初本塁打を記録した。2013年10月7日に行われた、 ボストン・レッドソックスとの地区シリーズ第3戦では、上原浩治から、トロピカーナ・フィールドの右翼席にあるエイの水槽に入る、さよなら本塁打を放った。2014年1月17日に、レイズと95万ドルの1年契約に合意した。2014年2月13日に、ネイサン・カーンズとのトレードで、フェリペ・リベロ、ドリュー・ベッテルソンと共にワシントン・ナショナルズへ移籍した。同年は、 正保守のウィルソン・ラモスが離脱した時期があったため、スタメン出場する機会もあり、計66試合でプレーした。打撃面では、チャンスに結果を残せず、打率、234、日本塁が、12打点、オプス0.591という低調な成績に終わった。守備面では64試合でマスクをかぶり、2失策、守備率、996、 DRS プラス4という高成績を残した。また、リード面で高い能力を発揮し、400点0イニング以上でマスクをかぶった保守では最高の防御率2.86をマークした。また、実力派先発投手であるダグ・フィスターとの相性の良さも見せた。2015年は出番が減少し、44試合の出場だった。打撃面では打率がギリギリで、 200に届かなかったが、3本塁打に前年より多い20打点を叩き出した。守備成績はやや低下し、42試合のキャッチャー守備でに、失策、守備率、994、DRS イという平均レベルの内容だった。2016年は39試合に出場した。打率、三十二三本塁打、八打点という成績のほか、三シーズンぶりの、 300兆となる出塁率319もマークした。ディフェンス面では38試合でマスクをかぶって1、失策、守備率 997DRS に投塁素子率28%という平均以上の成績を残した。2017年11月2日に FA となった。2017年12月15日に ニューヨーク・メッツとマイナー契約を結び、2018年のスプリングトレーニングに招待選手として参加することになった。2018年は開幕を参加の AAA 級ラスベガスフィフティィテワンズで迎えたが、メッツの主戦保守であるトラビス・ダーノーとケビン・プラウェッキーが相次いで故障者リスト入りしたため、4月13日にメジャー契約を結んでアクティブロースター入りした。 だが、18試合で打率。152という自身の不信や、デビン・メソラコの加入もあり、5月19日に、リーフ、翌21日に、マイナー契約で、トリプル A 級ラスベガスへ配属された。6月1日に再びメジャー契約を結んで、アクティブロースター入りしたが、11日に、リーフ、13日に、マイナー契約で、トリプル A 級ラスベガスへ配属された。 9月8日にサンウィメジャー契約を結んでアクティブロースター入りした。オフの10月29日に FA となった。2019年1月24日にシアトルマリナーズとマイナー契約を結びスプリングトレーニングに招待選手として参加することになった。シーズン開幕後は参加の AAA 級タコマレーニアーズでプレーした。2019年8月9日に金銭トレードで ドジャースへ移籍した。オフの11月4日に FA となった。2020年1月9日にマイナー契約で再契約したが7月1日に自由契約となった。2020年7月15日にシカゴカブスとマイナー契約を結んだ。この年は新型コロナウイルスの影響でマイナーリーグの試合が開催されずメジャーにも昇格しなかったため、 公式戦の出場はなかった。9月7日に自由契約となった。2021年2月12日にカブスと再びマイナー契約を結び、スプリングトレーニングに招待選手として参加することになった。シーズン開幕後、6月11日にメジャー契約を結んでアクティブロースター入りした。試合中に紙コップで遊ぶのが大好きで、2016年に ナショナルズパークで球場配布されたボブルヘッドにも大量の紙コップが添えられていた。ありがとうございます。